しい場大地踏切。おー、中から中から T4 編成、T5 編成、どちらも並んでます。本当に寂しくなりますけど、でもこういうね、貴重なタイミングね、見れてよかった。今日止まれみよ踏切で、本当はここ踏切です。そしてその後ろにはドクターイエロー特別展示連結してます、がっつりと。おー、来ました、来ましたよ。おー、すごいすごい。出ないのすごいレアどうもこんにちは、鈴川彩子です。本日はですね、ちょっと鉄おもさんに、同行させていただき、じゃじゃん、東海道新幹線開業60周年企画 JR 東海浜松工場へ GO というツアーに、取材で参加させていただいております。東京駅から、ツアーのですね、ご団体専用のね、新幹線に乗って、浜松工場を目指してね、進んでおります。このね、工場に入ってく線路ですから、まず普段は絶対通ることができないあの踏切をこの新幹線の車内からね、見たいと思います。本日は団体専用列車浜松工場行き、工場行き、浜松駅出発しました。ここから僕たちはですね、一回ちょっと先まで行って、でその回送線の方に入っていく、一回にこうちょっと戻る感じで、でちょっとしばらく止まっとくのかな、途中で。まだね、踏切通過まではもうちょっとね、時間があるということなので。うん、ここだ、ここじゃない。ここだ、おお、こんなところの横に動く新幹線を見てみよう。すごい。新幹線を乗せて横に動かすドラバーさんに、なお浜松工場内にはお手洗いがございませんので、並んでる車内のお手洗いをご利用ください。本線、なお新幹線車内集合時間の11時35分以降に車内に入ることはできません。浜松工場からそのままお客様ご自身でお帰りいただくこととなりますので、ここからは工場に入っていく、ね、運転手さんに代わって、でさらに速度も、ね、30キロ、そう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 、最高、すごくゆっくり。そして新幹線、東海道新幹線唯一の踏切ですね、あの工場の、僕がすごく昔に見に、そう6年前か、そっか、すごいな。新幹線の踏切動き出した。お隣は本線をすごい、ちょっと止まってる間にもう何本も隣ね、そうね、すごいね、いっぱい走ってるね。普段はそうそう工場の方に、普段は絶対に乗って走るね、なんてこと、そんな特別な、おお、あ、ほんと、あ、離れた、お、あっちの本線の方と、おー、あー、さようなら、おー、すごい、あっち分かれた、あ、もう結構離れちゃった。あ、見て、早いね、さっき、あの、あれが見える、あ、さっきのところ、で、電車が、うん、もうあんなに見て、ね、道みたいな、え、本当だ。なんだあそこ。ねえ、あそこに今なんかあったね。ここ専用
かギネス世界記録達成のあった奥にね。へえ。こっちから僕たちこっちからみたいな前軸はあ来ました。東海道新幹線唯一の踏切西畑駅踏切。おー中からねすごいね。西畑駅踏切おー中からねすごいね。おご案内いたします。ただいま先頭車両が踏切を通過しております。この後16号車から順に皆様の車両が踏切を通過いたします新幹線の踏切通過を窓からお待ちください。すごー浜松車両候補場に新幹線の踏切を今車内から新幹線の車内からね、通過を見ることができました。お、ドクターハイエローがいるって。あっち側、まあ、この後ね、工場内見学できますけど早い時、素早く行った。おー、ドクターハイエロー、すごいすごい。この後ね車内も見れるってね、見学も。おー着いた？うん、すごい大歓迎をしていただいて。おー、こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おー。うん。こう大歓迎は今日のね、イベントのあれだけど。よろしくお願いします。お願いします。奥まで入ってますお願いします。すごいね。電車は浜松工場の研修校3番線に到着いたしました。到着です。降車準備を行うため今しばらくお待ちください。さあ今ですね、こちら浜松の工場の中でドクターイエローの撮影にね今並んでおります。今お隣にいるのが JR 東海さんですね。 T4 編成 T4 ですね。もうこちらが2025年、来年の1月で、引退ということがですねもう発表されておりますね。でそのお迎えにね、あの先にはあの JR 西日本さんの T5 編成ですね、以前ですね私たちあの見学させていただきました車内ですね、T5 編成 T5 編成西日本さんのもぐもぐが編成がねお迎えに並んでます。すごい。であちらもですね今後、まあ、引退ということがね
もう予定されておりますのでね、こうやってこういう風に並ぶのもねすごいですね。さあさあさあ並んでますよ。すごい、ほらここでここでここで真ん中で今私たちね列に並んでたのでお写真撮れます。すごいいい感じ、見えてる、こんな感じ。T4 編成 T5 編成どちらも並んでます。すごいすごい、お花がなんかドクターイエローがこんなに近くでねくっついてる感じなのもすごいですよ。連結しちゃうみたいな、横長丸みたいな出っ張ってる部分あるじゃん。でこれ今何色？グレーだね。で東海さんのこの T4 編成はネズミ色、灰色で、こちらの西日本さんの T5 編成は半分黄色だね。上半分が黄色だ。この横長楕円のね形のあそこですね、出っ張ってる部分、あそこの色が全部灰色が東海さんの編成ね、 T4 編成、半分黄色、上半分黄色なのが西日本さんの編成 T5 編成ですね。本当に寂しくなりますけど、でもこういうね貴重なタイミングね見れてよかった今日ね。今横に縦にか縦にね、T4 編成 T5 編成並んでます。それぞれ7両なので、今ここには14両ですね。ドクターイエロー、すごい、端から端までほぼほぼ東海道新幹線のね16両と同じぐらい、14両でドクターイエロー、こんな長くなるのもすごいね。まあ連結こそしてないもののね。でこちらですね、 JR 西日本さんの T5 編成ですね。JR さんのコーポレートマーク、カラーがね西日本さんのカラーで、さっきはね東海さんのオレンジでしたね。今ここちょうどね、T4 編成、 T4 編成ですね、東海さんの T4 編成の横にいるんですが、見て、4号車とさ3号車のさ、号車の番号書いてあるじゃん、上にちょっと高さそうそうそう、なんか3号車の方がちょっと高くない？今これね、横からこうやって見てると、あれ？気づかなかった今まで、本当だ、止まれみよ、ここに踏切警標、この下本当は渡るのかね、今ね車両入って渡れないようになってるけど、なるほどなるほど、視差確認、指差し確認、止まれみよ、止まれみよ、踏切で、本当はここ踏切で、そしてその後ろにはドクターイエロー、わードクターイエローの踏切になってるね今ね。黄色と黄色のコラボレーション、すごい。今ちょっとこの離れたところね、いろんなちょっと体験ブースのところからめちゃくちゃいい感じにドクターイエローが見えました。すごい長いのがわかるね、いつものだから倍。2編成いるから、すごいいいね。いやーやっぱ黄色だね。これ電車の上にこれが丸々ついてね、架線ね。はい、じゃあこれで緩めます。すごい、金具の性能、ね、おえ頑張れ頑張れ、これ動く。動きますか、いっちゃおうか、せーの、頑張って、わー、一緒にタッチタッチタッチ、すごい、パソコンが緩んでくる、はい、来ました、硬、時計みたい、チクタクチクタクみたいに、カチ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 、頑張って頑張って、これで外れました。外れた、これが外れ、あ、外れた、この線が取り替えられます。本当だ、今度取り外したら戻します戻します、これで取り線を取り替え、溝があるんですね、へぇ、すごいね、ここら溝にがっつりはまるね、閉める、頑張れ、最後また月はやってくれたい、そんな、もうちょっとからカチッて最後やる、硬いよね、頑張って、よいしょ、せーの、あ、いった、お、すごいすごいじゃん、それで頑張れ、これの勝ちで、これで取り付け完了です。はい、確かに、それちょっと下かな、うん、金具のところ、あ、そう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 、あ、ほら動かない、動かないからちゃんと閉まってるわ、まさかの連結、特別展示連結してます、がっつりと、もしもの時に緊急時ですね、こうなる可能性が
ありますということで、ね、すごいね、助けに来た新幹線と。おトラバーサーが動き始めました。音楽鳴らないパターン、すごーい、すごい。今日本当連結のところ空いてるから、なんかすごいぐわっと空いてる感じがする。中の方まで見えた。浜松工場の中を新幹線が動くときはこのように横向きに動く姿が見れます。あまり見ることができないこの連結部を見える状態の新幹線が皆さんの前に通っていますので、ぜひ。おー、来ました、来ましたよ。おー、すごいすごいすごいぞこれは。おー、自分でね、もし走れなくなっちゃった時のためにね、助けに来た新幹線と連結できるように連結部分ねありますけど、今日はすごい開放空いてます。さあ、そしてこちらのコーナーですね、新幹線の下足元をですね、かなりこのいい目線でね、じっくり見れるという展示のコーナーになってます。すごい、結構ね、ところどころね、カバー、このね、横のところのカバーが外されててね、中のね、この台車、足回りのね、機器なんかもね、見れるようになってますし、まずまあこの目線でね、こんな近くでね、新幹線見ることはできませんから、基本的にはね。で、また上見るとすごいわ、やっぱり大きい、僕たちが普段乗って座ってる部分ね、高いよね。普段はさ、くっついててさ、あのホロでね、隠れて僕たち中に入ってる人が見えない部分とかも結構今ね、いい感じの距離を保って置かれてるからね、分かりやすい。あそことあそこがくっつくんだとかね。おお、見て、レールのとこギリギリになんか切り込みが入ってる、すごいすごい。見て、ほら、ブラシでバラスト整理車、一つのこのさね、このバラスト整理車の中でいろんな役割がいろんな部分のバラストを整理する、きれいにするね、余分なところ、あ、すごいすごい、本当だ、ここから出てくるじゃない、ベルトコンベア、へー、これをあのかき上げて、あのベルトコンベアで外に、へー、面白い。そんなにダバダバ落ちてくるわけではないですか。量はちょっと場所によったりするので、へー、ここもほら、もう明らかにこの、この脇のこれでね、爪、ここの部分ね、レールのこの外側をさ、レールの上に乗っちゃったやつとかなんか吐き出せそうだね。すごい、本当だ、クリアだ。ありがとう、浜松工場さん。まだ、そうだね、フックタイヤラもね。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。あ、さっきいろいろ教えてくれたお兄さんもいた、ありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます。お、来た、ここだ、おー、バイバーイ、おー、バイバーイ、ありがとう。さあ、ということで本日はですね、 JR 東海浜松工場 GO というですね、ツアーに参加させていただきました。今年はやはり東海道新幹線開業60周年のね、記念すべきアニバーサリーイヤーですからね、とにかくすごいスペシャルなツアーでした。ありがとうございました。